体が葉酸をもっと必要としている8つのサイン。私たちの体はちゃんと機能して病気と戦うために毎日適切な栄養素を必要としています。実際に役立つ栄養素はアルファベットの A から Z までと幅広くありますよね。残念なことに今回紹介したいのはピザから取れる栄養素のことではありませんよ。正しい栄養というものがあるんです。葉酸って聞いたことはありますか？アメリカ国立衛生研究所によると、毎日このビタミンを400マイクログラム摂取することが大切だと言っています。400マイクログラムはホコリぐらいの小ささ。もしかしたらもっと小さいかもしれないけれど、ビタミン B9 とも言われているこの葉酸は、体が DNA を作ったり修復したり赤血球を作るためにも重要なんです。体が葉酸不足になってしまうと、臓器の酸素が行き渡らず正常に機能ができないことから、貧血につながる可能性があります。葉酸欠乏になると体がどうなるのか見ていく前に、チャンネルのボタンを押していただけると嬉しいです。これでブライトサイドで公開される面白く興味深い新しいビデオも見ることができますよ。体がより多くの葉酸を必要としている一般的な8つのサインがこちら。1、気分や認知障害。葉酸は体の中枢神経系にとってものすごく大切なんです。そう、これは脳のビタミンのようなもの。キングスカレッジの転換研究所によると、体がビタミン不足になるとうつ病になったり、集中することが難しくなったり、物忘れや苛立ちなどに苦労するそう。適切に治療されないと、葉酸摂取量の不足は痴呆やアルツハイマー病などの重大な障害が発症するリスクが高くなる可能性もあります。 2. 体の痛み。葉酸不足による激しい貧血を起こした場合、脳に必要な酸素が行き渡らない疑いがあります。その結果、脳の動脈が腫れてしまい頭痛につながります。とはいえ、酸素不足になっている器官は脳だけではなく、特に胸や足など鉄分が足りていない部分に痛みを感じる可能性があります。さらに慢性関節リウマチの患者にも悪影響を与える可能性があります。学術誌ナチュラルアースライテストリートメントの記事によると、慢性関節リウマチ患者の定期的な葉酸の摂取は心臓病を軽減し、抗リウマチ薬の副作用といわれる肝毒性や胃腸毒性を予防するためにも重要なんだそう。 3. 青ざめた肌。グルタチオンサプリが理由で肌がなんとなく白くなっているのかもと思ってる人は、もう一度よく考えてみて。赤血球に含まれるタンパク質のヘモグロビンは、肌から体のあらゆる組織に酸素を送る役割を持っています。体が葉酸不足だと、内臓が必要としている量の酸素を送るために必要な数の赤血球、つまりヘモグロビンがありません。結果、筋肉の衰弱、疲労、そして肌が青ざめることがあります。青ざめた肌とメラニンと呼ばれる肌の色素沈着不足に加え、肌がくすんで見えるでしょう。また肌の老化と初期兆候も出てくるかもしれません。4. 息切れ。普段何ともないことでも気づいたら息切れするようになっていたという場合は、赤血球の不足により酸素レベルが低下しているということ。これらの症状に加えて心拍数が上昇し、めまいもするでしょう。気絶することもあるかもしれません。酸素レベルが低下するだけではなく、エネルギーの低下や手や足の感覚が少しなくなることもあります。 5. 消化の問題。特に何もしていないのに徐々に痩せてきているような気がする。綺麗に細くなっているわけではなく、ただ痩せてきている場合は注意が必要。吐き気、嘔吐、胃痛、そして食後の下痢などの胃腸症状は、葉酸が不足している最初のサインかもしれません。ネストベズ病院の臨床生化学部門が行った研究によると、
重度な場合は拒食症に苦しむ可能性があり、大幅な体重減少につながるそう。6、口の痛みと舌の腫れ。これらは予想外な体重減少に関係しています。このような症状は尿酸欠乏が重度な場合に発生するので無視しない方がいいかも。通常舌は最初に先端や端の方から腫れたり赤くなったり、また光っているように見えます。赤血球の減少により飲み込む時に痛みを感じたり、舌の痛みや口内炎に苦しんだりする可能性もあるでしょう。もちろんそのせいで食べる時も不快に感じます。7、味覚の低下。胃痛、下痢、そして口や舌の痛みの次はこれです。さまざまな研究によると葉酸不足は味覚を狂わせる可能性があるとのこと。舌にすでに問題がある場合、乳頭と呼ばれる味覚を感じる部位が神経系を介して脳に味を伝えることができなくなるのです。そのせいで好きな食べ物をしっかり味わうこともできなくなり、すぐに問題を解決しないとこの先徐々に味覚が弱くなってしまいます。8、先天性欠損症。将来的に問題と立ち向かわなきゃいけないのは大人だけではありません。母と子の健康に対する最も大きな脅威の解決策を探している研究機関のマーチオブダイムズは、妊婦や妊娠予定の女性は毎日適切な量の葉酸を摂取する必要があると言っています。真剣にこの警告を受け入れないと、神経管欠損および NTD、 脳や脊髄の先天性欠損が胎児に起こる可能性があるそう。 NTD には2つの種類があります。1つ目が生まれていない胎児の脊髄が完全に締まらない、開いた脊髄でもある二分脊椎症。この状態は水頭症、髄膜炎、そして麻痺のような重度な合併症につながる可能性があります。もう一つの NTD の種類が、生まれた赤ちゃんの脳と頭蓋骨が部分的にないという症状を持つ無脳症。これはアメリカ疾病予防管理センターによる情報なんです。 NTD に加えて、赤ちゃんは心臓の血管や口唇口蓋裂が発生する可能性もあります。気づいていないかもしれませんが、あなたがやっていることが原因で葉酸が不足している可能性もあるんです。あるいはすでにクローン病、セリアック病、肝臓病、または透析を必要とする重度な腎臓の問題などの健康問題を持っているのかもしれません。もしあなたがアルコールに依存している場合、アルコールの中には葉酸の吸収を止める物質が入っていますよ。食べ物の葉酸がメチルフォレートに変換されないという遺伝的な問題もあります。もう一つ、服用している薬が原因の可能性もあるんです。例えばフェニトイン、スルファサラジン、メトトレキサート、ST 合剤、経口避妊剤、そして抗糖尿病薬など。これで葉酸が体にとってどのぐらい重要なのか分かったはず。ではどのようにして葉酸欠乏を治療するのか、またはどのように毎日摂取できるのでしょう。葉酸欠乏を最も簡単に解決する方法は食事。適切な葉酸を維持するために、ブロッコリー、芽キャベツ、ほうれん草、そしてアスパラガスのような濃い緑色の野菜を食べましょう。他の食べ物に関しても定期的に柑橘類、アボカド、牛レバー、豆、マッシュルーム、そして全粒穀物を食べましょう。妊婦の場合は妊娠の1ヶ月前から妊娠12週間目までは400マイクログラムの量が推奨されています。妊娠中は量を600マイクログラムに増やしましょう。もしまだ生まれていない胎児が NTD を発症するリスクが高い場合、4000マイクログラムの摂取量が適切です。この動画で紹介された症状のいずれかに気づいた場合は、まずは医師に診断してもらいましょう。過剰摂取を避けるためにも、その後に食生活を変えてくださいね。
葉酸の過剰摂取の副作用は腹部の痙攣、睡眠障害、発作、ガス、そして興奮などがありますよ。他にも葉酸欠乏を治療する方法について知っていますか？あなたの知識を下のコメント欄で教えてください。また高評価のボタンを押して家族や友達にビデオを共有していただけると光栄です。ブライトサイドで人生明るくいきましょう。